こんにちは、うぬまいです。皆さん元気ですか？今日も和歌山城からですよ。和歌山って言うたら和歌山城やから。私たちの食事やキッチンについてよう聞かれるんやけど、食事はついてないで。だって貸し切りやから、誰もおらんで。それでキッチンやけど、和歌山市内の施設はどれもガスコンロ。橋本市のものは IH かな。外食してもええし、地元の食材買うてみんなで料理もええよね。肩ならバーベキューもできるし。地元の食材といえば道の駅とかなんやけど、えらい混みあるで。下手したら駐車場に入れず待つこともあるんで、よう気をつけてや。それじゃ今日はここらへんでよろしくお願いしときます。